承知いたしました。ありがとうございます。では、幹部の自己紹介をさせていただきますが、その前に1点だけお願いがございます。本日、この場、庁舎内、含めまして、録音、録画は、ご遠慮いただきたく、どうぞその点、よろしくお願いいたします。録画までするつもりはないんですけど、なぜ録音しちゃいけないんですか？この会議はどういうことですか？そこは、ご遠慮いただきたく、よろしくお願いします。いや、事前にそれ聞いてないんですけど。だって、なんていうの、局長が正式に終わりになるんですから、別に不用意な発言もないでしょうし、なぜ録音できないのか理解できないし、録音させてもらいたいと思います。先生の言葉よくわかりますが、本日については録画を控えいただきたいということでよろしくお願いいたします。いや、録画は控えますよ。録音も控えいただきたいということでよろしくお願いいたします。理由を教えてください。理由は庁舎の管理上の問題でございます。どういう理由ですか？庁舎の管理上の問題です。管理上の理由の中身を教えてください。庁舎の管理上の問題です。わからないよ、それじゃあ。はい。何言ってんだよ、あなた。管理上の問題でございます。どういう態度なんだよ。ここで人を死なせといて何言ってるんだよ。どうする？席を立ってもいいぐらいだと思ってたけど、しょうがないけど、やるか。まあ、それは、人間の問題ですけど。僕がまあ今までその環境の問題とかしてるので、なぜ録音ができないのかよくわからない。録音についてもお控えをいただきたいと思います。だから理由を教えてください。庁舎の管理上の問題でございます。管理上どういう問題が生じるかを言えば、それを聞いたら納得できるかもしれない。それは分かります。庁舎管理権があるのは知ってますよ。でも、録音できないような具体的な理由はないんじゃないですかって聞いてるんだから、誠実に答えてください。でもね、事前にね、それ言われてたら、こっちも検討した上で、まあ、それでも会うのか、そういうことだったら会えないっていうのを検討できたんだけど、事前にもお話なかったから、事前に言われててこっちが約束してたらしょうがないですよ。ぜひご理解いただきたい。理解はできませんが、時間がもったいないので、じゃあ、行きましょう。ちょっと目の奥に来るわけですよね。そうすると、不正確なメモが出るよりも、録音の方が逆に正確でいいではないかというふうに思いますが、どうでしょう。ご理解いただきたいと思います。本省から言われてるんですか？録音取らせるなんて。それならそう言ってくださいよ。そしたら本省に電話して、交渉しますから、これから。すいません、こちらとしては、録画録音すべて含めて、遠慮いただきたいということで考えておりましたし、その旨を伝わっているかと思っておったんですけれども、先生方がそれだけ強い希望を持たれているということであれば、私としても考え方を変えてですね、録音の方はお認めするということで、進めたいと思います。ありがとうございます。はい。ちょっと待ってください。はい、じゃあどうぞ。はい、どうぞ。はい。では、自己紹介から、幹部の自己紹介をさせていただきます。どうも、おはようございます。局長の佐野でございます。よろしくお願いいたします。おはようございます。審査管理官の滝田と申します。よろしくお願いします。総課長の野村でございます。よろしくお願いします。一般の通勤だったんですけど、
お部分の指摘に向けているかの石見田と申します。よろしくお願いします。職務の調達に向けているか山上の本日はよろしくお願いします。改めまして、局長の関係でございます。座ってお話しさせていただきます。冒頭、私の方から何点かお話したいと思います。まず、今回、上島さんがお亡くなりになった件についてはですね、私、局長として大変重く受け止めております。衷心よりお悔やみ申し上げます。その上でですね、ご遺族の皆様におかれましては、皆様の心感とか疑問とかいろいろとお持ちのことと思います。他方で、私どもですね、今まさにその事実関係ないし、私ども名古屋出入国代理管理局の対応方針ないし対応が適切であったかという適正性も含めまして、現在本庁において調査が進められておりまして、私どもはその調査を受けているんでございます。したがってその調査がまだ済んでいない段階でですね、私の方から確定していないですね、不正確な情報に基づいていろいろとご説明するのは私どもの本意ではない、このように思っております。したがってですね、私ども誠実に本日は対応していきたいと思っておりますが、皆様が知りになりたいことについてですね、ご説明できることから限られてくるということについては、皆様のご理解を賜りたいと思います。なおですね、今もご説明しました通り、現在、本庁においてですね、本庁というのは霞が関にある出入国在留管理庁本庁でございますが、本庁においてですね、現在、最終目報告に向けて調査を進められているものと、私ども承知をしております。したがってですね、皆様がですね、いらっしゃる間に、ないしはご滞在中にですね、その最終報告が出来上がるかと言われると、私どもは正直言ってわからないんですけれども、少なくともなかなか間に合わないのではないかというふうに聞いております。しかしながら、その報告書ができた暁にはですね、在日本スリランカ大使館を介してですね、皆様のお手元に届くように必ず取り計らいたいと思っておりますし、そのように本庁にお願いしたいと思っております。またこの報告書については、最終報告については、副代理人の皆様にもですね、しっかりとお渡しするように、本庁にお願いしたいと思っております。また、事前にですね、ご要望いただいているですね、収容所のですね、飯島さんがいらっしゃったお部屋のところに訪れるというお話なんですけれども、
私どももご遺族の思いをですね、真摯に検討いたしましてですね、あのご遺族の皆様のみということで、通訳の方も申し訳ございません。通訳の方はこちらで用意させていただきましたので、ご遺族の皆様のみということで、あの収容所 の, そのお部屋にですね、ご案内する用意があるということを最後にお話しいたします。以上でございます。ちょっと発言の前にこちらも紹介をしたいと思います。まずあの遺族の小井上さん。から妹さんですね。ウィシュマさんが長女で、次女が、ワイルさん、三女の、トーニマさん、で、ワイオミさんの夫の、ごめんなさい、お名前で見て、そこです。チャーナルさん。で、ウィシュマさんって、近藤さんで、ちょっと、私と駒井弁護士は代理人です。それで、加藤弁護士が副代理人という形に今なっています。代理人の弁護士の井口です。代理人の弁護士の駒井です。よろしくお願いします。副代理人弁護士の加藤です。よろしくお願いします。すみません、先生方のお二人はもうでは直接代理人契約を使われているということですね。そうですね、それは出してなかったかな。最初に名古屋入管に送った段階では、副代理人だったんですね。あ、そう、ごめんなさい、紹介発って言ってもらって、幼なじみで、で今でも代理人、当初から代理人だった、マンジリさんです。で当初ですね、マンディリさんがお母さんから代理権を、委任状をもらい、で、私たちは副代理人として行動していました。でその後、連絡が取れたので、今、私、駒井弁護士、高橋、渡弁護士が直接委任状をもらって代理人になっています。で加藤弁護士はじめ、他に副代理人が数名いる状態です。中学の峰原です。よろしくお願いします。最初に今、局長からお話がありましたけど、多分言いたいことがあると思うので、小泉さん、ちょっと。はい、そうですね。ただ、මම අසේ දෙකකට වඩා ගිහිල්ලා තියෙනවා මේකම ඔයාලට ආයතනයේ ඇතුලේ අපි අප නැති වෙලා ඇයි තාම report එක දෙන්න බැරි ඕගොල්ලෝ අපේ රට දුප්පත්ින්ද මේ විදිහට අපි අපට පැලකුවේ ඔයාලට බැරි වුණාද බලන්න මරණකම ඕගොල්ලෝ බලාගෙන හිටියද ඕගොල්ලෝ කවුරුත් හිටියේ නැද්ද ඕගොල්ලන්ට බොරු වගේ මේ මරණකම තේරුනේ තවත් අපි ඉන්නකම report එක දෙන්න බැරි තරම් ඕගොල්ලන්ගේ රට එච්චර මෙච්චර දින රටක් කියලා ඕගොල්ලන්ට මේ report එක දෙන්න බැරිද? නමුණත්නේ 1 ヶ月 විදියට කරත් වෙනවා නේ. なんでまだ調査終わってないんですかって。まずね。最初ですね。で、私たち、スリランカ、貧しい国で、私たち お金ない国やから、こういう対応するんですかって、日本人に言うからね。で、もう、中間報告書に書いてる、多分読んでると思うけど、助けれたのに、なんで助けなかったって質問して。ありがとうございます。
මාසෙ දෙකයි දවස් ගානක් ගිහින් තියෙනවා report එක අවසන් report කිසිම දෙයක් හම්බ වෙලා නැහැ අද අපි මෙතනට ආව නිසාද අද දෙනවා කියලා කියන්නේ අනිත් එක අපි මෙහෙ ඉන්නකොටම අපිට අක්කද ඔක්කොම දේවල් ඕනේ report අපි යනකම් බලන් ඉන්න එපා අපි අපි එක නැතුව කොහොමවත් යන්නේ නැහැ අනිවාර්යෙන් අපිට මේ දේවල් ඕනේ නරකුණත් නරකුණත් තරා චොච්චු තවන්නේ あとあのそのなんかここに帰ったらあの大使館数字であの最後の結果あの知らせを言ったことに対してねあのそのウィシュマさんの真相をわからんまま本人は帰らない本も帰ってこないちゃんとそのなんか調査結果わからんと本人は帰ってこないと言ってます。බොරුවක් කරා කියන්නේ කොහොමද? ඕගොල්ලන්ට ඕගොල්ලන්ගේ වෛද්‍යවරු ඉන්නකවට ගිහිල්ලා ඕගොල්ලන් දැනගත්තනේ මම ලෙඩක් තියෙනවා කියලා. එයා මැරෙන කම්ම ලේ වමන දාලා මැරෙන කම්ම ඕගොල්ල බලාගෙන හිටියද? ඇයි යව හොස්පිටල් එකකට දාලිවලා මුන් බෙහෙත් කරන්න බැරුණේ? එයාගේ මොන වැරද්දක් තිබුණා? එයාගේ සලම ජීවිතේ ගැන ඕගොල්ලන්ට බලන්න තිබුණා. එයා ජීවිතේ නැති වෙච්ච එකට ඕගොල්ලන් කොහොමද මේ තාම උත්තරයක් නැතුව කතා වහගෙන ඉන්නේ?私のお姉さんが日本ではあのこのビザ切れて不法滞在したかもわからないけどでも入管に収容されてからもし病気したらね病院に行ったり病院で治療したりねなんでしなかったってそれはあのできたのに渡しなかったのって聞いてる。あれってことはジャンワリマーセーリポート聞いてるのジャンワリマーセーリベルエラティノジーラදැනගත්තා. එතකොට මේ report එකේ තියෙනවා. එතකොටයි ඕගොල්ලෝ ඒ දේ දැනගෙන ඒවට treatment කරලා නැහැ. කටින් ඉල්ලලා තියෙනවා saline එකක් මට දෙන්න මේ කියලා. ඒක නෑ ගැන්නට පාන නැති නිසා මෙයා ආයේ ඉල්ලන්නේ. ඒක නිසා ඒ ඕගොල්ලෝ අනිත් එක තමයි ඕගොල්ලෝ මේ අදාළ ලෙඩේට නෙමෙයි බෙහෙත් දීලා තියෙන්නේ. අදාළ නැති ලෙඩේකට බෙහෙත් දීලා ඒකට වැඩි මාත්‍රාවකින් බෙහෙත් දීලා. ඇයි එහෙම කරන්නේ? すみません、1月から病気のことを分かっとって、1月から病気のことを分かっとって、なんでその先と同じ、なんで治療しなかったか聞いてますね。あと、あの、その、なんていうの、あの、お医者さんでも全然関係ないお医者さんに見せてるって言ってるんですね。あの、精神科するって言ったり、あの、なん整形外科するって言ったり。それ全然関係ないところをなんでそれで言ってあのそれなんでそういう対応するのって聞いてます。ඒගේ report වල නේ මේ මං කියන්නේ. එයා කියලා තියෙනවා එයාගේ diary එකක මේ ආයතනයේ බලන්නේ නැහැ එයා ගැන. එයාව පරීක්ෂා කරලා ඇවිල්ලා කියනවා අවුලක් නැහැ කියලා, ප්‍රශ්නයක් නැහැ කියලා. ඒත් එයා කියනවා මට හරි අමාරුයි. මං මේගොල්ලන්ට මං ගැන බලන්නේ නැහැ කියන කියා ලියලා තියෙනවා. ඒ සිමොතේ අනොනි මේවන් කරා මරත්ත නික්කි දෙනේ. සමෝ විශ්වාසාංගා සමෝනේ සාංගා පයිතරු නොවන.私はあの訴えてるのに、しんどい訴えてるのに、民間に全然対応してくれないで、日記に書いてあるんですってね。で、あの、点滴何回も打ってるのに、それ全然対応してくれないって書いてあるって日記です。それは何でって聞いてます。නමුත් ඒ අපේ අක්කා ඔයාලට තිබුණා ජීවිතේක වටිනාකම තේරුම් අරගෙන එයාට බෙහෙත් කරලා එයාගේ ජීවිතේ දෙනවා. එයා මොන ප්‍රශ්නයක් නිසා ආව මැරෙන්නද කියලා උඹලගේ ඒක වගකීමයි. උඹලව දැනගන්න ඕනේ නේද? ඔයාලගේ ආයතනේ වග කියන්න ඕනේ ඒක. මම
入管の人があらった人にとって私の名前は大事じゃないかわからないので、私たちにとってはすごく大事な存在だったみたいですねって言ってるんですね。そういうお名前を亡くなった死因会では入管に絶対責任があるって言ってます。責任を取ってくださいって言ってます。あとですね、入管に対して、その、この晩、使用したとき、いた部屋と、防犯カメラの CCTV の、映像、出してほしいって、全部なんで見せないのって聞いてますね。私たちの家族だから、みんなに見せんくっても、私たちにはもう見せてくださいって言ってます。問題的には出なきゃな。エンタカリン、ナンカリナミーでエンタカリンとは出なきゃな。レコード、ビデオ、フォトス、オフコブル。ナムッデンデンデバーキーラキー。マーガタハマーセ、アウダスパーセ、デンナキーラキーアンディ。report එකේ තියෙන ඒවත් බලුවාම ඔයාලගේ වීඩියෝස් වලත් ඒ දේවල් තියෙන්න ඕනේ. ඒ දේවල් ඒ විදිහට තියෙනවා නම් අපිට ඒ report එක දෙන්න. ඒ කියන්නේ ඔයාලගේ යම්කිසි ප්‍රශ්නයක් තියෙන නිසා තමයි ඔයාලගේ වීඩියෝ එක අපිට දෙන්න බෑ කියලා කියන්නේ. එතන ලොකු ගැටලුවක් තියෙනවා. එතකොට මේ ඒ ඒසෝනි පොතේ නියුකන් යාමශී පොත නැත්තා නම් දෙවිද නෑ මොකද. ඉතින් සයිෂා තරුන් සයිෂකන් තර තෝමෝගේ全部、見せてくれるって言われたみたいですね、彼女たち、スリランカを出るまでね。ほんで、今なんでコロコロしなくて、言うことなんでコロコロ変えるのって言ってます。うちらが何かある、ずっと働きにさ、だって、あっかって迷惑行くね。オーバーランド、アメリカは、ウェナワケ、ホタラテキングアウェナ、オーバーランド、ウェナワケ、オーバーランド、ジャーティケ、パペラテキー、ラ。මෙහෙම නැති වුණා කාන්තාව නැති වුණා ඕගොල්ලෝ මෙහෙම සද්ද නොකර ඉන්නවද ඔකලගේ රටේ හතවාගෙන ඉන්නවද මේ දේවල් වලට ශ්‍රී ලංකා විතර මිනිස්සුන් ගුණ අතර සෝකන තයි සකිනි දන කොන කුටි උත්තර මොකද කොයි බයෝස් වුණ නිසා ඇමරිකා විතර නේ සෝහත් එන ගුරු ගල් කුමතරනේ කොයි බයෝස් ස්තන් දිශෝ කාටේ ඉන්නවා මම අතෝ日本人が我々の水難関の国に来て、こんなことになったら、みんな黙っているんですかって、その簡単に終わらせるんですかって、そういう話を聞いてます。水難関は、うちらだけ、たまに、アンティブリポートが来たんで、めっちゃ変わるやめね、めっちゃ自分の中で、あと、やなかにいないと、あと、水難関は、ギアルパスをやらせない。අපි මේ ඉන්න කාලය අතරතුර අපිට අනිවාර්යයෙන්ම අවසන් report එක ලැබෙන්න සලස්සන්න කියලා කියනවා. ශ්‍රී ලංකාවේ මේ විතර නුරත්තර අපවන්න පුරයි ජීකම් ගන්න නෑ නේද මේ මේ සයිසු කේක ඔතොප් සිරි ගොතොප් කියන්නේ ඒක නේද සාරේ දසුන් සන කතාවක් නෑ බෝ මම කොන්න දේශික කොන්න පොකුද මත්තේ ගොතුනේ මත්තේ නෑ නන්ද කොන්න ජීකම් ගන්න නෑ දෙස්තර සිංගිර ගන්න දුක්වා あの曲調いかがですか今の僕の声について今の皆様の声はしっかりと私受けたまりましたしっかりとお聞きいたしましたもう一回繰り返しになりますが私どもそれから私局長としてですね今回ウィシュマさんが亡くなりになったことは大変重く受け止めておりますそれだけですか。いえ、よろしいですか。ちょっと、はい。すみません、通訳さんがいらっしゃるんで、はい、一つ。最後に私、通訳の時には以上ですと申し上げますので、はい。すみません、ごめんなさい。その上でですね、冒頭にも申し上げました通り、私どもは最終報告書内し中間報告書についてもですね、その報告書を作成している立場ではなくて、調査を受けているんでございます。中間のうちに我々が出ることがあります。英検、ダーム、エゴル、パリシャマッチメントで、エゴル、パリシャマッチメントで、パリシャマッチメントで、中間のうちに、私は出ることがあります。
なんでそんな時間かかってるんですかって感じと同じです。すみません、したがってそこの点については、はい、私の方からお答えするわけにはまいりません。私自分で作っているわけではないので。はい、じゃあ当たりが決めになって、はい、わかりますけども、それで私どもは先ほどお話ししました通り、調査を受けている意味でございますので、まだ調査の内容について事実関係がどうであったとか、名古屋出入国在留管理局のですね、三島さんに対する対応が適切であったかどうかということについては、今まさに調査が進められているというふうに私ども承知しております。したがって先ほど申し上げました通り、まだ私どもの方では事実関係についても対応方針についてもどういうことであったのかというふうにまだ皆様にお示しする材料がないという状態でございます。ということでですね、本日その私どもが全然情報がないというわけではないですけれども、正直なところまだこれが正しいというふうに確定をしていないし、そういった不正確な段階で私の方からいろいろとご説明するのは控えたいというふうに思っております。それからビデオ映像についてですが、皆様の思いをしっかりと受け止めてですね、検討してまいりました。しかしながらやはり保安上の観点からビデオを開示するお示しすることはできないという結論に達しております。ビデオについては、結論はどこの名古屋入管としての判断、私どもとしてではですね、しっかりとこの件については私どものみならずですね、出入国会幹事長と本庁ともしっかりとご相談をしながら進めてきております。ですから本日お示ししないということについてはその辺の相談の結果だというふうに考えていただいて結構でございます。ビデオはどこにあるんでしょうか。ビデオはどこにあるのかというのは、つまり、ビデオを開示しないということを決めたのは今日は名古屋入管であると、もちろん本庁とも相談をしたということなんですが、本庁がビデオを見て、不安上の理由があるというふうに判断したんです。この辺についてはちょっと何とも申し上げられません。はい、いずれにしも本日私からお話しできるのは、私何度も申し上げているように調査されている意味でございますので、私その調査されている意味で申し上げられるのは今お話した通り出入国在留管理庁本庁とも相談しながら本日の結果をお伝えしているということでございます。ありがとうございます。もちろん調査を受けている意味であることは理解できますが、国会としてもまだ国立にはご遺族の立場からしても事実を知りたいというところはあると思うんですね。そうしますと、ビデオを開示しないということをというかですね、それを本庁も見てるんですか。その辺については私何とも申し上げられません。いいですか。どうぞ。ただ今関連の法案がですね、仕組みされているところであります。その前提についてですね、よく動いたと思いますね。そういう意味では、今、僕がおっしゃった調査を受けている側とおっしゃったりですね、これ我々としても、国会としても、この法案の次に重要な課題である、問題なんですね。そうすると、いくら調査を受けている側が受けているいつで、手抜かしとしては何も変えられない。またその報告書もいつ出るかわからない。それではですね、私は、審議、証明が出ると思います。ですから、
少なくとも、いろいろと今日お答えいただけるようなことは、やはりお答えいただかなければいけないし、と思います。今も福島議員から質問ありましたが、東京で見ているかどうかもわからないですか。わからないということじゃなくて、お答えできないということです。私ども調査を受けている身ですし、報告書そのものについては私どもが作成しているわけではないので、それに関連することについては私の方からお答えできないということでございます。報告書を作成するのは本庁だとしてもですね、遺族の皆さんたちはやはり事実を知りたいと思われると思うんですね。で、私たち国会議員もやはり事実を知りたいというふうに思っております。ですから報告書を書くのは本庁だとしても、ビデオを例えば完璧な事実ですから、ある角度から見たビデオかもしれませんが、それは客観的な、物証の物証というか、要するに一つのものなわけですけどね。そうしますと、ぜひここで申し上げるのは、ぜひ開示していただきたいというふうに思っているんです。先生どもの、セットで先生方のおっしゃっていることは、よく理解できます。申し訳ございません。私どもといたしましては、本日はですね、先ほど申し上げた通り、ビデオの開示については、ご案上の理由から、本日はちょっとお認めすることはできない。それから、それ以外のことについてはですね、私ども今まさに調査を受けている身でございますので、不正確な情報に基づいてお話しすることはできないということでございます。質問ですが、調査を受けている身であることと、被害者、遺族からの要求に応えないことに、どういう論理的関係があるんですか。刑事事件でも何でも、はい、例えばその警察の捜査を受けている、そのことが被害者と示談交渉したり、示談交渉の前提として、被害者に謝罪したり、事情を説明したりすることは、何ら矛盾がなくて、あなたたちが本省から調査を受けているかどうかなんて、私は知らないですよ。関係ないですよ。被害者が現実にここで求めている。で、別に不確かな情報を説明しろなんて言ってません。確かな情報を説明すればいいじゃないですか。確かな情報である、ビデオを開示すればいいじゃないですか。本省に止められてると言うなら、そういうふうにおっしゃってください。どうですか。先ほどから申し上げております通りですね、ビデオについては保安上の理由からお示しするわけにはいかない。それからそれ以外のことについては、今私ども調査を受けていて、事実関係その他についてもまだ確定しているという段階に至っていないので、その段階でお話しするわけにはご説明するわけにはいかないということでございます。いいですか。入管の内部について私たち弁護士会で申し入れれば、いつも見せてくれるじゃないですか。私は名古屋入管行ったことないけど、牛久とか東京入管行ってます。単独室だ、単独室も含めて見せてもらってますよ。国会議員の先生方だって視察で行けば、あるいは事件が起こった直後に行って見てますよ。あといろんな裁判でその単独室も含めてビデオはいっぱい公開されてますよ。今さら何の保安上の理由があるのかご説明ください。保安上の理由としか本日は申し上げられません。さっきも同じこと言ってましたよね。はい、録音の件で保安上の理由というふうにおっしゃって、はい、抽象的じゃないか、具体的に説明してくれって言ったら、考えを変えて録音させてくれたじゃないですか。考えを変えたということではなくてですね。いや、さっきそう言ってましたよ。考えを変えたということではなくてですね、いろいろとお話を伺った結果として、本日先ほどまでの話を変えてというふうに申し上げました。はい、はい。であれば、突然ですね、自分の思いつきで考えを変えたということではございません。そんなことは言ってない。いや、ちゃんとこちらの言ったことを聞き入れてくれたから、はい、私はありがとうございましたと言いました。はい、同じように、局長がおっしゃってる保安上の理由は抽象的で具体性が全くありません。今私が言ったように、そんなものが保安上の理由になるわけないんです。今までだって見せてるじゃないですか。そういうふうに言われて、それでも考えを変えるつもりはありませんか。ありません。そうですね。お願いがありまして、2002年に、それこそ名古屋刑務所事件というのがありました。で、あの時に、まさに超党派の議員で、私は亡くなった人の保護法の中にまで、入ってしばらくそこにいたんですよね。で、非常に不幸な事件
り WTO 諸事件をはじめとしたことは残念なことではあったけれども、しかし強制があくまでも強制拒否をして頑張っていろんなことをやってらっしゃいますし、非常にそうな事件をきっかけにむしろみんなで努力するという形で、韓国語の改正がされたことは良かった、その後の強制の検証も良かったと思っているんです。で今日ですね、ご自宅に見せていただくというのはなくなったところありがたいんですが、国会議員でいろんな施設に拒否されたことはないんです。名古屋刑務所事件など保護法案の中まで行きました。ですから、ぜひ局長、市長、いかがでしょうか。むしろですね、非常に防御的に対応することの方が良くないというふうに思うんですね。ぜひ国会議員で視察に行ったときに見させてもらえないということはないので、それはぜひ検討していただきたいというふうに思っています。福島先生のおっしゃっていることは、私も今お聞きしました。他方で本日についてはお見せできないということでございます。なぜ見せられないんですか？保安上の理由でございます。国会的にも見せられないんですか？はい。なぜ？保安上の理由でございます。遺族には見せられるのに、国会議員に見せられないというのは。遺族の方には特にですね、遺族の方の心情に配慮して、本当に今日はもうそこは真摯に検討いたしまして、ご遺族の方のみであればお見せする用意があるという結論に達したということでございます。ご遺族の気持ちに配慮すれば、保安上の理由はなくなるんですか？保安上の理由よりもご遺族の気持ちがですね、やはりそこはお見せするべきであろうということでございます。国勢調査権よりも保安上の理由の方が大きいということですね。そこの部分については保安上の理由が大きいということでございます。しかし、例えば公務員会などの視察とかですね、ご存知、公務員会等の視察だと、私たちは厳正特許にもいろんなところにも全部、さまざまなところを視察行きますよね。原発だってどこだって、中央制御室はじめ、中の管理機器まで、ありとあらゆるところに実は行っております。ですから、こういう扱いは、ぜひ、本日も考え直してほしいと思います。今日はダメで、後から1週間後には保安上の理由がなくなりましたなんていうのもありえないと思いますし、国会で視察に行くのに見せないっていうのはやっぱり理由が分からないんですね。でそういう宣伝を作りたくないと思いますし、遺族の心情もそうですし、遺族の心情からすればちゃんと見てほしいというのも本当なんでしょうか。先生のおっしゃっていることは私、しっかりと今お聞きしております。他方でやはり私の答えもですね、同じことを繰り返さざるを得ません。それに、ちょっと話、変わりますけど、先ほどのお答えで、遺族には、石破さんの自宅室を見せるということ、遺族のみには見せるということですけど、その意味は、今日遺族3人いらっしゃってますけど、3人には見せるといいですか？はい。個人の友人で、かつ、お母さんから印象をもらっている、マンジェリさんはどうなんですか？そちらはご希望があるということですか？はい。それ今ちょっとご本人に確認をしていただきたいんですが、マンジェリさんも一緒に入りたいかどうか、入っていいかどうかを2人に聞いてたの。で、それについてはどうですか？ごめんなさい、通訳してください。通訳しないと分からないけど。答え、どういう答えだったの？あなたには、いいですけど、一緒に入りたいですけど。先生、申し訳ないんですが、ちょっとお時間をいただけますでしょうか。じゃあ、ごめんなさい。準備がですね、ありますんで、今、3人のところが4人になるというわけですよね。いや、ただ、ごめんなさい。それだけじゃないんですよ。はい。弁護士も、弁護士と、通訳のミリヘラさんも一緒に入れてください。それが、遺族の希望です。ちょっと、それ聞いて、弁護士と、
ビジュアルさんも一緒に入りたいかどうか。どうやい、うまい、うん、なんで、いいってやりたい。あ、みんなで一緒に入りたいってことは今コロナ禍になることは理解できますが、この人数って、例えば一番初めに出てもらって、短い時間でもいいんですよ。で、やっぱり現場はどういう状況と、やっぱり見たいと思っておりまして、すごく退去していただく、さっきも数を減らしておりますので、ここに来るまでの間に。ですから、そのメンバーでぜひ、見させていただきたいと思います。よろしくお願いします。先生、今のお話しっかり出たまりました。その人数、それからご家族の思いだということもしっかり受け止めました。ちょっとその実際のところですね、少し少なくとも今私ども3名の方と言いますが、それ以上増えるということでございますので、ちょっとその辺についてですね、しっかりとちょっとお時間をちょっと頂戴して、本当に4分で結構ですね。ですから、短い時間で結構です。入れ替えても結構ですし、はい、よろしくお願いします。で、一言だけね、確か金曜日に上川法務大臣がその中を見せることについては、遺族の意思を尊重して、判断するように名古屋議会に指示したってどっかの報道で流れてたんですけど、そのことも含めて遺族の意思であることを前提にご検討ください。どうぞご検討ください。はい、ちょっと席を、はい、どうぞ。お願いします。申し訳ございません。ですね、この話はすいません、今までしっかりお話しすればよかったと思ったんですが、ちょっと仲間方を疑うような言い方になるので控えていたところなんですけれども、正直申し上げて、今やっぱりコロナの感染が非常に恐ろしいことを私どもものすごく危惧しております。本来であればもうご家族の方も含めてですね、一人も実は入れたくないというのが正直なところでございます。で、そこの部分について相当悩みました。これはご案内の通り、今私どものみならずですね、どこの入管施設においてもですね、視察をお断りしているというふうに私ども承知しております。それから結局今愛知県は緊急事態宣言が出ていて、正直かなり広くなってきているところもございます。で、保安上の理由も当然あって、それに加えてこの話もあったものですから、そこからも相当真摯に検討させていただいたと。で、やっぱりどなたも入れないというのはですね、そのご遺族の方々のやっぱり心情に配慮したときに、それはいかがなものかというのが正直なところでございます。なんでそうやっていつも話変えて話するのって言ってるの。なんでけど、ちょっと待って、話最後に。それどうですか。これどうなんですか。話を変えているわけでは全くございません。今お話した通りですね、保安上の理由は当然あります。
それに加えてあのコロナの状況もあるということでございます。渋谷外交の問題に対して話し進めるんだって ということで、あの ご家族、お三方いらっしゃるという話は事前に伺っておりましたので、なんとかそこはその入れないかということで、我々検討いたしまして。場所その他いろんなことについてですね、事前に準備をして今お三方のみはあのご案内するというあの体制を取っているところでございます。で、あの今この場でですね、その幼なじみの方という話が出ましたので、そこについても、まあ、お一人だけならなんとかなるだろうということでですね、あの4人の方まではあのお認めするという結論に達しております。以上です。遺族と事前に相談してるんですけど、だったら今日はいいですよ。また新たに設定してください。代理人つかないで行くなんてありえないですよ。あの午後に記者会見があるので、代理人の立ち入り付き添いを拒否されたので、今日は中に入れなかったというふうに、そういうふうに公表します。そこはあの先生方の、あの当然あのお立場でご自由ですので、あの私の方から何か申し上げることはございません。はい。一ついいですか。もう、一応、安全の理由とおっしゃるわけですよ。で、ただ先ほど福島議員も出されてみたんですね。今まで我々、そうすると、安全の理由、そしてまた我々が入れないということは、国会議員は安全の危険性があるという理解でよろしいですか。私の方からそこは何とも申し上げられません。何とも言えない。はい、つまり、何とも言えないということは否定をされなかった。そこはあの私の方からですね、あの先ほども話しました通り、今回の件については、あの今、緊急事態宣言が相次いで出ていることもそうですし、今、あらゆる入管施設において、やっぱりコロナ禍が広がっているので、お断りしていると、そういう状況もあるというご説明させていただきましたので。最初はですね、したがってその皆様方をですね、あんまりそういうふうにして、なんか、あの疑うのもよろしくないかなと思いまして、まずはとにかく保安上の理由が一番大きかったので、あのその話をさせていただいて、それから加えてですね、あのその他の理由についてということで、すみません、ご説明したので、あのしっかりと伝わってなかったかもしれませんが、私ども今、調査を受けていると、当然、そのビデオ あの資料についても、あのその先生がまさにおっしゃったように、あのそのしあの調査をする上での大切な材料の一部ですから、私どもの方からですね、お見せするわけにはいかないということでございます。調べを受けているんですね、ごめんなさい。いや、誰の調べを受けていても関係ないですよね。あの名古屋入管の知っている事実だけを話せばいいわけですから。名古屋入管の知っている事実が果たして事実としてお示しできるかどうかというのが今問題でございます。なんで？事実は示していいじゃないですか。事実究明する人に事実を
知るには様々な方法があると思うんですね。まあ、現実で言えば国会の国政調査局もそうかもしれません。裁判もそうかもしれません。あるいは、まあ、ジャーナリストやあるいは弁護士、当事者におけるある種の施策をそれに資するものかもしれません。でつまり、今日から今調べ出ているからということを理由には、他の全部を拒否する理由にはならない。本庁の今調べを受けているからということで、したがってその状況において事実が何であり、どういう対応結果であったのかということについての認定がまだなされていないということです。でそこで私どもが、私どもだけの判断でこうでございますということをお示しすることはできないというのを、最初からお話しているということでございます。事実認定に関して示すことができないというおっしゃるんですが、ビデオは物証ですから、何も付け加えても聞いてもいないですよね。それの提示ができない理由がやっぱり分からないです。それは今お話した通りで、保安上の理由が一番大きいことでございます。はい、でも遺族に対しては、保安上の理由よりも遺族の心情を重視して、その居室は見せるんでしょ？ビデオは。それは部屋の話でございます。ビデオの話は保安上の理由が大きいので、そこはご遺族であってもお見せすることはできないというふうに申し上げております。どう違うんですか？同じ居室ですよね。そこの部分についてもまさに私の方からちょっとご説明はできません。はい。保安上の理由。保安上の理由じゃなくて、そこに映っているウィシュマさんが苦しみながら、助けを求めているのに、助けなかった入管の姿が、遺族に見られるのが、そして多くの人に見られるのが怖いでしょ？私どもの方からは、今の先生のお話については何とも。それ以外に何の理由があるんですか？私どもの方としては、先生の今のお話についてはそれ以上何とも答えません。私はそういうふうに理解してますよ。遺族先生が、どうご理解するかについて、私がそれがおかしいとかおかしくないとか、もう一度要求します。はい。居室を弁護士、国会議員立ち会いの上で見せてください。はい。そこについては本日はどうしてもということであればそこはお受けすることはできません。どうしてもということちょっと言ってることがよくわからないけど、国会議員の先生方この後でまた視察が入ってるはずです。それはもう別のグループだから少人数だったら見せられるんじゃないですか？保安上の理由があってお見せすることはできません。保安上プラスコロナだったじゃないですか？はい、コロナの理由もございます。はい、言ってることが支離滅裂なんだけど、言ってることがどんどん変わってますよって遺族も言ってましたよ。すいません、先生が今何をおっしゃられても私同じことをお答えしているつもりでございます。同じことっていうか中身のない回答を同じことを繰り返してるだけでしょう。先生がどう取られるかはそれは先生次第でございますので。当たり前でしょう。はい、はい、もう一回言います。弁護士の立ち会い、代理人である弁護士の立ち会い認めてください。認められません。なぜですか？認められません。なぜですか？そうですね、先ほど人数ということをおっしゃったじゃないですか、4人と4人か。で、国会議員で視察できない理由は先例を作りたくないので、まあ、粘りたいわけですが、しかし、スリランカの人だけで代理人が見られないというのは残念なので、例えばちょっと1人でもですね、代理に入れてくれませんか？そこはもう難しいです。4人になるか5人になるか、まあ、はい、難しいです。はい。理由は、だって先ほどコロナで人数とおっしゃったでしょ？ 4 人ならいいんですか？コロナで人数の問題もございますし、保安上の問題もございます。ただですね、はい、ごめんなさい、お皿立ち見はいいけれど、なぜ代理人はダメなんですか？もっと言えば、なんで国会議員はダメなんですか？先ほど4人なら OK って言ったわけでしょ？じゃあ4人目か、5人目か、代理人を入れることがなぜできないんですか？なぜ幼なじみは保安上の理由がないのに、代理人、国会議員は保安上の理由で、幼なじみの方の保安上の理由がないとは申しておりません。幼なじみの方も含めてですね。それなら、はい、ある種の、ね、許容範囲があるわけでしょ。その中に代理人を入れてくれっていうのは、なぜ聞いていただけないのか。そこの部分については、先ほどお話したとおり、保安上の理由、およびコロナ のことだというふうにご理解いただければと思います。やっぱりせっかくで、ご本人たちも結構ご葬儀があって、今日わざわざ入管に来られたわけですよ。で、私たちはというか、国会議員なので視察をしないですけれど、ご本人たち、いつ来られるかわからないっていう状況もあると思うんですよね。
本部から来られているから、だからその時にぜひ1人3人弁護士はいますが、1人弁護士をつけて今日見させていただくってことはできませんか？できません。4人以上は絶対に無理なんですか？プラス1人でもダメなんですか？できません。じゃあね、4人の枠内で相談して人選を相談させてくれませんか？できません。なぜ？だからそこはダメです。4人の枠内で相談する。私も先ほど申し上げた通りですね。ちょっと聞いてください、はい、4人の枠内で4人しか認められない理由はコロナだったと思います。私は4人しか認めないとか言っていません。4人を認める理由はコロナのことだったと思います。でそのことについて弁護士は絶対に排除しなきゃいけないってことなんですか？弁護士を誰かと交代して弁護士を一人入れることができないというなら、その理由を具体的に説明していただけませんか？ご家族についてはですね、まさにそのご遺族の心情がございますので、そこの部分については最初もお話した通り、今回は全て、実は難しいですというふうにお答えをしたいところなんです。ただそこは本当にギリギリのところまで考えて。そんなこと言わないでよ。私、威張っておりません。ギリギリだから認めたって、そんなこと威張れることでも何でもないよ。威張っておりません、私。はい。ギリギリのところまで考えてですね、やはりそれはご遺族の心情を察して、ご遺族については入れるべきであろうと。そうすると次に、ご遺族の範囲はどこになるだろうかということになってですね、そこは当然その妹さんお二人はそうであろうと。それから、旦那さんもそうであろうと。ということで、プラスですね、その幼なじみの方、親戚だというふうに聞いておりましたので、そこの方もギリギリ致し方ないかなというふうに、今、先ほど相談をしてですね、そこまではお入れすると、したがって4人、3人だからいい、4人だからいいということを申し上げているつもりはございません。ただ、我々国会議員が排除されたというのは、理由はコロナだとおっしゃる。ねすみません、先生、保安上の理由に加えてコロナでございます。いや、やっぱり保安上の理由はあるわけですね。明らかに保安上の理由で国会議員を排除した、そういうことなんですね。そういうことですよね、今の論理的な結論は。すみません、私が説明した通りでございますので、はい、説明になってないんです。それ先生がどういうふうに言われるのか、こちらはみんなそう思ってる、はい、先生方はどういうふうに言われるのか、皆さんだって心の奥ではそう思ってるでしょ。それはですね、別に場所をビデオで撮るとか、電話で撮るとか、そういうことではないんですよ。まあ、名古屋刑務所の時は、お手頃でメジャーを持って洗い物を使ったりいたしましたが、今日はそういう事実はありませんので、別に映像を撮るとか、そういうわけではないんですよ。しかし、やっぱりちょっと今日は今交渉の段階ですので、ぜひ認めてくださるようにある程度本当にお願いいたします。こういう例をあまり作りたくないとか思ってるんですよ。今まで拒否されたということがないんですから。で別に何かこう今日映像を撮りましょうとかそういう話でもないんですよ。私の回答は同じでございます。ちょっとごめんなさい。私ども乗車管理員でございます。
調査管理官というのは、まさしく管理官が生まれているのは、たぶん何か危険があるとか、危険はそういう、ある種の具体的なことがあるので、簡単に管理しなくちゃいけないけど、理由があると思うんですよ。そういった保安上も、やっぱり安全を保持すべきだけど、どこに我々が入るかで、保安に危険があるのかっていうことは、わからないわけですね。具体的な事情はないと思う。それと対象とするのが、保安上の穴があるとか、管理権とか、何でもできちゃったと。例えば、刑務所に行きたいときに、保安上の理由で拒否しますよ、なんていうことを言ったら、あ、そういう対応だと思います。法律の趣旨の理由は、すみません、結局だから保安庁の現場の発展一つの理由であり、それからのコロナの判定はもう一つの理由でございます。でも、保安庁の理由は何でございますか？まあ、局長事情、それはちょっと考え直していただきたいと。みんなで質問しないように。ちょっとまずそれ聞いてみるね、まあ、その2つの質問。内容ですよ。答えられないですね。内容は。和洋美さんから質問が2つありましたので、私の方で代わりに伝えます。1つ目、お姉さんが亡くなってから2ヶ月も経つのにまだ何も出さないで、しかも今日もこういう形で、制限をつけてくるのはなぜなんですかという質問が1つ目。あ、まあいいや。じゃあそれについてどうですか。それについては先ほどからお話している通り、現段階で確定していない、なしは正確な情報に基づいてご説明することは適切ではないという判断に基づいております。その制限というのは教室の見学も含めたことです。それについても制限をつけてくるのは何で、なぜ教室の形成の制限についてはもともと保安上の理由があって、それに加えて今コロナ禍の話があると、したがって本来は全員の方々について教室への入室はお断りしたいわけですけれども、今回はご遺族の心情に配慮して特にご遺族の方のみ、お認めしようかということでございます。次の質問です。これ、和洋美さんが言ってるんですよ。和洋美さんは、和洋美さんと小島さんと、幼馴染のランジェリさんと、弁護士を1人入れて、この4人で見るということでもダメですかという質問です。そこについては、回答は変わりません。お認めすることはできません。もう一度理由言って、私の質問じゃなくて、ワイルミさんの質問なんで、ワイルミさんに向けて、その理由も説明してください。本来であれば、ワイルミさん方も含めて、皆様、入るのはご遠慮いただきたいというふうに思っております。ありがとうござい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 ます。はい、さんたち4人で入りたい。ただよろしいですか。はい、ただ皆様方はウィシュマさんのご家族であるという非常に大きなことがございます。そういったお立場をしっかり考えて、
今回だけは特にですね、あのご家族の方はお入れするようにしようというふうに考えたところでございます。それでご家族の範囲としてですね、お妹さんお二人はもちろんのこと、妹さんの旦那さんとその幼馴染の方も親族であるというふうに伺っておりますので、この4方についてはご家族として、中に入れるのを特別にお認めしようということでございます。ご案内さんに質問があったので答えてほしいんだけど、弁護士と国会議員と一緒に入りたいというのは、あなたたちの意思ですか？それがワイルさんたちの気持ちね。そうです。確認してます。見るのはいいけど、中に入るのは信用ないから、誰か連れてきてほしいって言ってる。ちょっと待重ねて全員の面談を要求しますけど、ダメですか？面談というのは、面談、間違えた、立ち入り、はい、その亡くなったところするわけにはいきません。でも、いや、なんかメモが回ってるみたいですけど、なんか変更があるんじゃないですか？あ、違います。はい、私、すみません、局長でございますので、他にも仕事をしておりますので、はい、まあ、それはします。法務大臣がですね、ご遺族の意向をきちんと組むようにというふうにおっしゃっていると思うんですよね。で、ご遺族の意向は今すごく明確ですよね。弁護士も国会議員もみんなで一緒に入りたいということを何回もおっしゃいましたよね。そこはちゃんと聞かれましたね。聞きました。聞いた上で返事しております。遺族の代理人として、遺族の意思、遺族が代理人および国会議員とともに拒否を見たいと強く要望していることについて、拒否されたことについて、強く抗議をします。はい、その上でやむにやまれぬ選択として、小山さん、コルニマさんはマンジルさんが一緒であれば、まあ、やむを得ず見せてもらいたいと言っているので、はい、まあ、全然納得してませんけど、そういう形でお願いします。かしこまりました。それでは結局中に入られるのは、妹さんお二人プラス旦那さんプラス
幼馴染の方という方で、はい、はい、それではあの入る前に言いますけど、仲良くしてませんよ、抗議してますよ、全く不当だと思ってます、前提で、はい、まあ、やむを得ず応じます、はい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 、それであればですね、すいません、お四方については、ちょっとこちらで検温させていただきます、それから申し訳ありません、本当に申し訳ありません、疑っているわけではないんですけれども、何度もお話しているように、居室の中にはですね、物を持ち込むことは本当に何ていうか認められませんので、そこはこちらの方にですね、携帯その他については置いていっていただくようにお願いいたします。どうします？ここはもうこのなんていうか話は終わりにして、そっちに入るですね、これからご案内、私からのご案内いたしますので、はい、こちらの方にお待ちいただければと思います。はい、はい、その場に、おいでになるのはこの4人ということですけれど、それからですね、はい、私どもでしっかりと通訳を用意しておりますので、そこはご不安のないようにというふうにお伝えいただきたいと思います。まあ、伝わってます、それは。はい、その他に職員の方もいらっしゃるってことですね、はい、何人いらっしゃるんですか。私を含めてですね、こちらから行くのは、3人でございます。3人、はい、ただすいません、教室の中に入るのはですね、先にご説明しておいて、教室の中に入られるのはこのお四方だけです。そういうことダメなんですか。はい、そこはご遠慮、そこの職員の方3人の誰かとチェンジしていただけません。そこはご遠慮いただきたいと思います。局長は一応決まって後からまた言うのもあれですが、人が一人亡くなって、そのことをとても重要なことだと思ってますし、局長も冒頭重く大変重く受け止めていますとおっしゃったんですが、だとしたらやっぱり協力していただきたいというかですね、はい、それはそうすべきだというふうに思います。はい、ということで、ご用意の方については、特段特にですね、お認めするというのがその結論でございます。遺族の意思が尊重されていないですよね。そこについては遺族の意思の全部こちらの方で考えまして、その結果としてここまではなんとかということが結論でございます。この場はこれで終わるから、最後にもし言いたいことがあったら、あまり時間かけないで一言ずつ言ってください。前田さん、ini jadi dalam dari kalau ada dalam dari saya jadi gara itu jadi orang tua itu kan nah ini dulu dia nomor mau dia nomor mau dia nomor oh jadi ජීවිතේ වටිනාකමක් නැද්ද? තාමත් මේකට උත්තර නැද්ද? මේ නිකම්ම දැනනවා නෝසනවා දැන. සෙසුන් නැතදී ජීවුන ඕනේසා නැතුණත් නැදෙයි නැද්ද? මම චෝසා නෝදාන් කයිත්තේ なってることを抱いてね、なんでそんなの もっと早く、なんでそのやんないの、なんで責任取らないのって僕らが聞いてます。あと、なんていうの、も
もう亡くなるのは分かっとって、死なせたいんじゃないか、なんていうの、病気しとって、亡くなるのはもう分かっとって、死なせたいの、病患が死なせたいんじゃないの、分かって、聞いてます。意識して、自分の方からのことです。すいません、ちょっと長かったら、僕の説明の意味では、ちょっと協力してください。අපගේ වීඩියෝස් දෙක දැයි කියලා කියනවා. ඒ කියන්නේ ඔයාලගේ ආයතන වල ප්‍රශ්නයක් තියෙන නිසානේ. අනිත් කේසස් වලට දෙනවා නම් ඇයි අපේ අක්කා වීඩියෝ එක දෙන්න බැරි? ඒ කියන්නේ ඔයාලගේ ඇතුලේ ලොකු ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. අපකට පොක්කරි අසාධාරණයක් වෙනවා. ඒක නිසා අපිට වීඩියෝස් එක ලැබෙන්නේ නැහැ. ඔයාලට පරසම් දෙන්න. ඔවල මැරියත් වෙලා ඒ දේ කරන්නේ. අපිට එන あ、自分のお姉さんが亡くなっているのになぜ授業が受けられない、提示されないのかと、その提示されない理由について何か問題が日本側にあるからじゃないですかというふうに。他の意見とかで、授業は他の人に出てますよね。はい、まあ、多分まだ言いたいことはたくさんあると思うんだけど、ちょっと時間もあるので、これぐらいにして、最後のところにしたいと思います。佐野局長に確認なんですが、金曜日に、石川大河議員の事務所から、福島さんのお葬式についての案内を送っておきました。ご覧になりましたか？はい。まあ、お立場上、何かあるのかもしれませんけど、ご参列の弔電もいただけなかったんですけど、これはなぜでしょうか？内容についてしっかりと確認をいたしました。その上でですね、繰り返しになって申し訳ありませんが、私ども今、調査を受けていて、事実関係と、その私どもの対応その他について適切であったかどうかについて、今、事実の確認を進めているところですので、そういった段階で、私の方からですね、何か報道を起こすことは差し控えたと、そういうことでございます。今日冒頭、お悔やみの言葉はいただきました。お悔やみの言葉だけでもいただくことはできなかったでしょうか？それはしっかりと考えた上で対応させていただきました。わかりました。じゃあ、終わりますね。近藤先生、福島さん、よろしいですか？じゃあ、ここは終わりにします。